話しかけてます。ひなこさんは爆睡です。おじさん、ひなこが寝たら来るね。ね。おじさん、ひなこ寝た途端来たね。もう行くな。一緒に寝ようとしてるの。ここで寝たら、おいで。こっちこっち。ここで寝たらいいさ。寝ない？起こされた。いいちゃん、起こされた。また起こされたね。このパターンあるあるだ。キックしないでよ、いいちゃん。